お豆ちゃんの豆知識。猫の鳴き声は人とのコミュニケーション向け？実は、性病がにゃーと鳴くのは主に人間とコミュニケーションを取るためなんです。面白いことに、野生の性病や飼い猫同士ではあまり鳴き声でコミュニケーションを取りません。なぜ人間に向けて鳴くの？ 1. 赤ちゃん戦略。猫のにゃーという鳴き声は人間の赤ちゃんの鳴き声と周波数が似ています。これにより人間は本能的に反応してしまうんです。2. 学習の結果。猫は賢いので鳴けば人間が反応してくれると学習します。例えば朝ごはんをもらうために鳴くと飼い主が食事をくれると学習します。3. 感情表現。猫は鳴き方を変えることで、お腹すいた、遊んで、ドアを開けてなど、異なる要求を伝えます。猫同士のコミュニケーション。猫同士では主に、ボディランゲージ、尻尾の動き、耳の向き、匂いによるマーキング、シャーという威嚇音、などでコミュニケーションをとります。日常的なニャーは主に人間向けなんです。子猫は母猫に鳴きますが、成長すると猫同士での鳴き声は減っていきます。これは猫が私たち人間との暮らしの中で発達させた、とても賢いコミュニケーション戦略なんですね。